の安寧、欺瞞の叫びよ。嘘はいけないね。素直にハグだね。真実はさ見て見て、邪魔しないで。極寒蒼熱よ、永遠なる。なるほど。嘘はいけないね。丸裸にしてやる。心を覗かせてもらうよ。よバシャバシャ水なんだ。清風のし嘘はいけないね。これは必要な武力だ。姿を見、絶縁障壁展開、塵となってください。花火に交渉は終わりです。法の裁きを受けてこい。最後、夜の剣、防衛モード。聞いてるぜ。投降しろ。武器を捨てろ。最後の手。断罪のない塵となってください。これは必要な武力だ。動くな。絶縁障壁展開、交渉は終わり。花火に法の裁きを受けてこい。武器を捨てろ。姿を見、掃除対象、ロックオン殲滅モード。聞いてるぜ。投降しろ。動くな。最後の警告。黒き翼よ、絶縁障壁展開、交渉は終わりです。読む。完成。呼びかけに応えよ。掃除の神リンナにとわの案に。嘘はいけないね。なるほど。読めた。さあ謎を解こう。嘘はいやったバタバタ。えい、バシャバシャ水なんだ。邪魔しないで。迷える者皆のために祈ろう。読めた。丸裸にしてやる。嘘はいけないね。水遊びの時間完成。怖がらないで。掃除の神読む。丸裸にしてやる。嘘はいけないね。これは必要な武力だ。武器を捨てろ。断罪のな防衛モード起動、殲滅モード。動くな。投降しろ。夜の剣、絶縁障壁展開、交渉は終わり。火の用心。これは必要な武力だ。最後の手。姿を見、掃除対象、ロックオン塵となってください。言いつけるぜ。
法の裁きを受けてこい。最後の手。お嬢様の絶縁障壁展開。交渉は終わり。武器を捨てろ。掃除対象6。ほら火の用心。4バシャバシャ水弾だ。橋の五角は行けそうに強永遠なる嘘はいけないね。4丸裸にしてやる。欺瞞の叫びよ。水遊びの世界完成。極光リンダに永遠の安眠を。素直に吐くな真実はまるで影。丸裸にしてこれは必要な武力だ。動くな。黒き翼よ。防衛モード起動。塵となってください。花火にやって投降しろ。武器を捨てろ。動くな。断罪のない絶縁障壁展開。交渉は終わり。これは必要な武力だ。動くな。夜の煙掃除対象ロックオン。塵となってくだ。投降しろ。最後の警告だ。姿を見絶縁障壁展開。交渉は終わり。用心。これは必要な武力だ。最後の警告。触れるわけには。黒き翼殲滅モード。花火にやっ投降しろ。武器を捨てろ。掃除対象ロックオン。交渉は終わりです。これは必要な武力だ。最後の警告だ。影のカラス防衛モード起動。塵となってください。気ぃつけるぜ。